ているが、ここは3番の塚本が出させない。残り600の鐘。さあ3番の塚本がペースを上げる。2番の桜井は一旦下がって、ここは3番手に収まりました。4コーナーからホームストレッチ、間もなく残りが1周。さあ3番の塚本の先行になった。2番手は5番の松崎、3番手に2番の桜井が入って、その後ろは7番の高橋です。5番手の位置には1番の都市だ。バックストレッチ。さあ3番手からもう1回2番の桜井踏んでいく。2番手、5番の松崎のブロックかいくぐって一気に前段捉えていった。2番の桜井の後ろは7番の高橋。その後ろには1番都市だが続いて4コーナーから直線。桜井先頭、追う高橋。しかし桜井押し切りそうだ、ゴールイン。2着7番の高橋か。